これ、意外とイージーなのでは？ピントレスは静かだしスコープついてるから狙いやすいしで強いね。ほんと、序盤にこれを握っていてくれたスカブには感謝しかありません。この調子で5人倒してさっさと脱出しよう。もう3人は倒してるからあと2人だね。先に見つけられればいいんだけど。あ、いた。気づいて隠れたか？あ、外した。けど逃げてるみたいだしここは詰めます。やってしまえ。もう一人いる。やばいやばい。ここは一旦隠れよ。なんか強そうなヘルメットかぶってるし当たらない。ストレスを失いました。二人組は強いね。それ以前に私のエイムがダメダメだったよ。まあでもあと二人まで来たし、戦闘はこれから慣れていけばいいんじゃない。でもこのゲーム、接敵する機会が少なすぎて、あんまり戦闘経験積めないのよね。とりあえずここからリスキルされたことがあるので警戒。今回はいないみたいだね。ここで一つ。皆様に謝らなければいけないことがあります。実は、スカブ5人キルの目標はもうクリアしていて、残すは、ショットガンの納品だけになったのですが、キルした映像に音がうまく入ってなくて、全カットさせていただきました。そして今現在は、ショットガンを探しつつ、スカブ15人倒すタスクを進めている最中であります。NVIDIA シェアの録画ファイルだと音ずれがひどく、OBS に変えたのですが、音声トラックの設定ミスで音が入らなかったことに気がついて急遽撮影したのがこの動画です。しかも中途半端に取りためしようとしてたから、15人倒すタスクもあと2人くらいでクリアという。なので今回は、スカブを2人倒して、ついでにショットガンも担いで帰るというのが目標になっています。それでは実況に戻っていきましょう。今はとりあえず、マップ端に武器がよく入ってるクレートが2個あるのでそこを漁っています。リスポーンが近い時はいつもここ来てるよね。ここ美味しいからね。ピチャズとマカロフが入ってましたね。ピチャズはここに来るまでにだいぶお世話になりました。豚さんを5個あげるだけで交換してもらえるから気軽に使えたよね。帰ってきたピチャズはいないけどね。みんなどこかに行ってしまうのです。折りたたんだら4マスだから、みんな持って帰りやすいのかも。いや脱出しろよ。で、それができたら苦労しないんですよ。だいたいスカブ倒した後、銃声を聞いて駆けつけた PMC にコロコロされるんだよね。熟練者だとピチャズに銃声聞いて殺しに来てるのかもね。世知辛いね。さっきのクレートを漁った後、ここの箱にも寄っていきます。見たことないアイテムが入ってるよね。サプレッサーとか書いてあると価値がわかりやすいんだけど、よくわからんグリップだったね。ドキドキの時間です。タッチリスだと確実に橋渡ることになるから嫌だね。ここで待ち伏せてる敵はまだ会ったことないけどいたら嫌だな。そうだね。登ったところにもいるかもしれないからチェックチェック。多分大丈夫かな。ちょっと心配なので射撃モード確認。あとマガジンの中もしっかりフルオートだし35発入ってるね。それじゃあ駆け抜けろー。またもや駆け抜けポイントです。それじゃあ、駆け抜けろー。足音。さあ来い。どれねー。うわぁ、視界が歪んでよく見えない。頭が、脳が震える。目が、グワングワンスルー。ケニーだ。
うだ、痛み止め飲んだら治ったりしないかな。まだ若干ブレてるけど、さっきよりはマシかな。爆発して命を奪うやつじゃなくてよかった。さて、犯人はどこだ。あれ、この辺りの草むらだと思ったんだけど、もしかしてこの隙間から入れてきたのか。そうだったみたいだね。よくも頭バンバンさせてくれたなぁ。こっちから打ち返してやるぜ。倒せた倒せた。タスクも終わったみたいだね。二人かと思ったら一人倒すだけでよかったのか。それじゃあマガジンに弾を入れ直してから持ち物見てみましょうか。撃たれそうで怖いけど、ちょっと調べますよ。見たことないの持ってる。逃げて逃げて。わかってる。はぁ、怖い怖い。死ななくてよかった。外してくれて助かったね。よかった。本当によかった。DTSH、ちょっとここから離れよう。わかった。覚悟を決めてダッシュ。撃たないでくれ。意外と大丈夫そう。スナイパーの人、狙いを変えたのかな。ともかく安全なところまで走れそうだね。ここまで来れればあとはぐるっと外周を回って帰るだけ。最後まで気を引き締めていこう。え？またスナイパーさんですか。いつもスナイパーに狙われてますね。ここ通りたいんだけど狙われてるんだよな。どこにいるんだろう。発砲音から前にいるのはわかるんだけど、いまいち場所がつかめない。銃声が大きすぎて逆にね。そうそう、痛み止め飲んで突っ込みます。これで足が打たれても我慢して走れる。無理やり次の遮蔽まで走るんだね。早く薬が回るように流し込むよ。ジュース美味しい。駆け抜けろー。お、打たれなかった。ここから結構壁が続くから詰められるはず。接近すればこっちのもんだね。でもどこにいるんだろう。この辺りだと思うんだけど。いた。とりあえず身を隠す。これ頭出てない？いや大丈夫そう。撃ち合うぜ。何でもいいから当たってくれ。やったか？回復しないと。そうだね。一発もらったんだった。胸に食らってた。危ない。強いアーマー着ててよかった。それじゃあ漁りますか。スナイパーがあるってだけでワクワクするよ。どんなものをこっちに向けてたんですかね。 SV98 ってなんだ。よくわからんが強そうなのでもらっておこう。てかスカブでもこんなの持ってるやついるのか。わあ、マガジン多くない。どれだけの人を殺すつもりだったんだろう。これが私の手に渡ることで何人犠牲者が出るか楽しみだぜ。ちょっと狙撃気分でも味わってから帰ろうかな。よきよき。え、なんか足音する。ちょっと耳を澄ましてみよう。気のせいか？ちょっと、外の様子見てみるか。うわ！逃げろ逃げろ。やばいやばい。
りあえず回復。階段は一箇所しかないからそこを見ておけばいいはず。走ってこっちに来る。 PTSH のリロードしてたっけ。もういい、マグチェンジ。登ってきてるよ。ここで迎え撃つ。私は PTSH を信じる。だから私に勝利をくれ。よし、弾は入った。お前は SMG だろ。距離線は確定やおる。やった、勝った。早く止血しないと共倒れになってしまう。うわ、ひどい傷。幸い添え木と痛み止めがあるからデバフはなんとかなるね。中で治療してきます。ひとまず応急処置はできたからあさろう。サイト載ってるクリンコフだ。これは高そう。ドッグタグもいただいていきましょう。リグの中身はマガジンかな。医療キットもあるね。このバッグ全然中身入ってないじゃん。まあいいや、クリンコフいただいて帰りますか。よし、こんなもんかな。あ、リグ一体だと地面に落としちゃうんだった。この辺りで落としたはずなんだけど。あったあった。それじゃあ弾込めて帰りますか。この弾込める音好きなんだよね。面倒くさいからワンマガ分でいいや。あとはマガジン落とさないように空きを作っておきます。よし帰ろう。足エシしてたの忘れてた。お腹空いたからご飯も食べよう。この辺りにスカブいたことあったから慎重にね。わかってるわかってる。もし見つけたら走れないし先手必勝で倒すしかない。いませんように。クリア。なんか人の声が。わわ、ちょ、早く帰ろう。閉めてる余裕ないね。は、早く歩いてくれ。あと少しだ、頑張れ。よっしゃ。今回の抹殺リスト。スナイパーの人はヘッドショットしたみたいだね。必死に撃ってたから全然わからなかった。経験値も多くていい感じ。
やっぱり生き残れると経験値稼ぎやすいのかな。無事タスクも完了できました。そういえばショットガン忘れてたね。目の前の敵に必死だったからね。今回の戦利品はこんな感じ。武器がたくさん手に入ってよかったね。ただアーマーがボロになっちゃったから買い直さないと。それじゃあ今回はこのあたりで。ご視聴ありがとうございました。